ゆくきを TV で、ハロー YouTube。 はい、今日皆さんにご紹介するのは、プランクやってたんだけど、まあ、しんどいはしんどいんだけど、なんかね、腕や足の方がしんどくて、で、全然やってたんだけど、普通に。こなし、ちゃんと、うん、できるようになって。なんかね、腹筋がそんな辛くねえぞっていう話で、お腹がへこましたい。だから、軽、一番言いたいのは、手足僕細いし、どうでもいいかわかんないけど。で、ちょっと別のトレーニング始めました。です。これもまあどれだけどうなのかもあんまわかんないけどね。たまたま誰かのツイッターで見つけて、ちょっと僕もこれやってみようと思って、ちょっとやってみたいと思います。まあなんか文字はつけときます。なんか男のなんとか先生のシックスパックを作る7種目腹筋トレーニング。シックスパックなんか別に作りたくはないんだけど、まあどっちでもいいんだけど、豚のお腹ブクブクでどんどん出ちゃってるお腹をちょっと減らしたいので行ってみたいと思います。これはちょっと肘つくときとか痛いとか、まあ頭もフローリングで痛いからズルとかじゃない、軽クッション代わりね。いきますよ。ここに見本があるからな。次がまあまあしんどいだよ。We are.
ああ次もできてるかよく分かってないんだよな。やるけど。これの何がトレーニングなんだ？いいけど。やるけど。まあでも終わるとクタクタだな。プランクからこちらに変えてわかんないけど効果があるといいですね。豚バラ登録してね。